本田圭介、岡田武史氏ら突っ込み、腹心いらんくない？前半22分には裏へ抜け出しゴールネットを揺らしたが、オフサイド判定。さらに同27分もラウタロ、マルティネスが裏へ抜け出し、得点かと思われたが、これも VAR でオフサイドになった。ホンダ派オフサイドについても、オフサイド遅れて取る必要ある？確実に分かってるんやったらさっさと取ればいいのに、とプレイヤー視線で提言。むしろあれだけのテクノロジー使ってるなら腹心いらんくない？デンマークウチュニジアの解説を務めた岡田武史氏も、これだけ誰が見てもオフサイド。フラッグを、上げればいいのに、と、判定を待つ腹心の姿に突っ込みを入れた。ほんとそう思いますね。ゴールして喜んで、ぬか喜びにさせる展開良くないです。ほんとそれ、本当に思います。選手が疲れるだけですよね。いろいろ試していると上、伸びしろですね。腹心、オフサイド判定だけでは、ありません。そうなんですよ。雇用守ってるんでしょうね。もう人権費払わんでよくない。触れてはいけない現実に触れてしまった模様。腹心、オフサイド判定だけでは、ありません。